いたしました。それでは発車いたします。亀有駅でございます。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。このバスは新小岩53系統国道1丁目立石駅入り口青戸駅入り口経由亀有駅行きでございます。運転には十分注意しておりますが、事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかける場合がございますので、ゆっくりつり革などによくおつかまりください。次は霞橋でございます。Thank you for taking our K-Stay bus today. This bus is bound for Kamiyari Station. The next stop is 霞橋Bridge. バス、あなたはそれに乗りますか？未来が広がる運転免許を取ったら、平和橋乗車研究所へ。お降りの方は、お手伝いのブザーでお知らせ願います。お手伝いをお知らせいたします。お手持ちのパスも追加で、お得な IC 都内一日乗車券が購入できます。お求めは、上空までお願いいたします。左に曲がります。右に曲がります。
発車します。次は東上平井でございます。The next stop is 東上平井。お降りの方はお手札のブザーでお知らせ願います。運賃のお支払いは IC カード、パスモ、スイカをご利用ください。